焼けたうちね、焼け跡の中にこう人間の形をした、ね、あるいはもう崩れてしまった骨のような格好になっている遺体があっちこっちにあって、で救援がまだ届いてないんですね、3日でもね。だから大怪我だとか大やけどで、動けない人たち、自分で動けない人たちが救援の手が届かない人たちがそこにうずくまったり寝転がったりしているんです。匂いっていうのはものすごく変な匂いですよね。人が怪我して、やけどしてる匂いでしょ。焼けてる匂いでしょ。で、それから物が焦げた匂いっていうのはまた独特な匂いで、そういう匂いがもう混じってますからね。もう本当に、でも、すぐ無感覚になります。放射能の影響がもうすぐ生き残った人にはその日から続くわけですよ。ね、毎日のように続くわけです。周りの人がどんどん亡くなっていくの。そのおじさんが亡くなった、1週間して亡くなったのと同じように、パタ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 。なんか得体の知れないね、元気だったのに、パタッと倒れて、で、高熱になって死んでいく。少しずつは進んでると思いますよ。だけど進む速度と我々が年取って消えていく速度からすると我々の方が早いなっていう感じがしますね。だから、被爆者がいなくなった後、私たちが体験したことを、どれくらいの人たちがね、リアルに受け止めてくれるようなことができるかっていうのは心配ですけども。